はい、皆さんこんにちは、Kです。今アフリカ大陸のモロッコに来ております。でここなんと今サハラ砂漠に来て、昨日、キャンプしました。その動画は、前回の動画見てください。めちゃくちゃ寝れた。感想を言うと、なんかテントやからちょっと風がすごい夜は強くて結構ガタガタ言っとったんやけど、全然あったかかったし、もう静かな夜を過ごせました。なんて贅沢なんや、なんかもう無音ってこのことなんやなって思う。すっごい静か、シーンっていう音がするぐらいシーンってしてた。今現在7時過ぎです。すごくない？ラクダちゃんの上です。まだ月が出とんよな、あっちに。本日は、ここサハラ砂漠があるメルズーカってとこにいるんやけど、そっからなんとかして、多分グランタクシーっていうまた乗り合いのタクシーか、バスで、多分7時間ぐらいかかる。大移動したいと思います。フェズっていうところに向かいます。最大の迷宮の都市と呼ばれてるぐらい無数の路地があって、めちゃくちゃ迷う街、不思議な街なので、そこに、無事に向かえばいいけど。おー、着いた。下でラクダちゃんとあのラクダおじさんが待ってくれてて、ここからあっこから、サハラ砂漠の朝日を見たいと思います。やっぱダウンとかいる、この春でも。いや本当にテレビとか本だけじゃなくて、なんか昔世界史で小さい時に習ったあの有名なサハラ砂漠にこの身でこれだと思ったら、なんかすごい感慨深い。もう想像してた何倍も何倍も、なんか自然って力強くて、あーすっごい景色、本当にマジでリアルアラジン。すごい、一気にこのサハラ砂漠の砂丘にこの太陽の光が照らされて、なんか凹凸がすごくはっきり見える。美しい。ただいま宿に戻ってきた。こんな豪華な朝食付き、朝食夕食付きのサハラキャンプ最高やった。タジンも美味しかったし、このブレイクファーストやばくない？でここがもう貸し切りなんやけど、またタジン鍋のオムレツらしいよ。モロッコの人すごい優しい、全部気にかけてくれて、なんていうの、過剰なサービスがないっていうか、なんかちゃんと一人の時間もなんか作ってくれて、ちょっと距離も置いてくれるから最高。下にトマトの刻んだやつが敷かれとって、その上に卵流して蒸すんや。なんかすごいシンプルな味なんやけど、なんかハーブの香りがする。なんかこれクレープ、朝食の定番なんかな。めっちゃ硬い、コシがあるクレープ。なんとモロッカンティーとコーヒーと牛乳まで用意してくれた。いや、ここ本当おすすめ。やっと会えた、はい、モハさん。こんにちは、モハです。すごい、20年日本に住んでた。そうです、はい、また行ったり来たりです、はい、あ、そうなんですか。そうです、はい、結婚されててってこと？そうです。あ、日本人と、はい、日本人と、あと、なんで、あの今あ、コロナでモロッコ、はいはい、あのコロナ終わったらまた、おー、ユーゴバッチュー。そうです、はい、東京、はい、そう、はい、もうなんかモハさん日本人に見えてきた。ありがとうございます。ありがとう、すごい、はい、素晴らしい。本当にすごい、今日よかった、来て。昨日もすごい良かったですね。でも、はい、オンリーミーだった。そうですね、まあほらコロナで、まあ、今これからね、少しステイバイステイ、はい、ステイバイステイ、はい、ありがとう、皆さんのおかげで。ありがとう、はい、ありがとうございます。なんと今日、フェズに向かうって言ったんやけど、こっからバスで7時間ぐらいかかって、グランタクシーで行こうと思ったんよな。なんかネットではなんか貸し切りでも2000円ぐらいで行けるって書いてたんやけど、
さっきのモハさんに聞いたら2万円ぐらいするらしいよな。何の情報が正しいかわからへんけど、とりあえず1日1本しかないバス、7時発のバス、夜行バスでフェズに向かうことになりました。おお、スタッフの人にパソコンのコンセントのチャージ、コンセントが使えなくなったからコンセント買いに連れてってくれた。最高、これで充電できる。でここがバスチケット売り場らしい。え、やばすぎる、バスないらしい。え、満席なのか、1日1本のバスが出てないのか、今日に限ってか分からんけど、ちょっと待って、めっちゃピンチ。タクシー2万は無理やな。意味が分かった。ここは柱ビードっていうところで、さっき連れてってもらったローカルのチケット売り場では今日のバスのチケットがないっていうことで、隣のメルズーカっていうところに大きい、スープラトゥールみたいなバスの会社があって、そこでは買えるらしいので、無事に多分今日7時のバスに乗ってフェズに行けそうで、後で、モハさんが連れてってくれるらしい。でしかも私泊まってないのに、ここにいてもいいって、もう家のようにして使ってみたいな感じやって、めっちゃ安心した。よかった。ロビーみたいなところでちょっと編集したいと思います。これもゲットしたんで、これで50円ぐらい。あー、ちょっと待って、ありがとうモハ。今夜の明日の日曜日ね、モロッコの時間1時間変わるからね、サマータイム。そうです。OK!OK!、Thank you! 気をつけてください。ありがとう。それからフェズに着いたら、ホテルの人が誰か、今何時ですかとかね、それで合わせた方がいい。OK! It's important! 遅刻がね。OK!、はい、ありがとう、はい、なんと、この隣町チケット会社に行ってくれて、ついでがあったので、チケット買ってくれたんやけど、お金だけ渡して買ってきてあげるよって言って、神で、ここどこかというと、ここでちょっと7時まで作業させてもらってます。なんかサマータイムがあって、モロッコ明日からマイナス1時間時間が急に変わるらしい。これめちゃくちゃ重要で、フライトとかバスの時刻とか全部が変わってくるから、すっごい大事。ありがとうモハ。こんな感じでもうしばらく編集したいと思います。編集も、一段落して今アップロード中なので、ちょっとお腹空いたんでレストランに入ってきました。すごーい。あー、あれミンティ、あー、 Thank you、 シクラムミントティーやー。あー、すごい、ミントが浮いとる。何気にモロッコ来て初ミントティーめちゃくちゃ陽気なおじちゃんやった。いただきます。これ頼んでないけどくれた。おー、なんだこれめちゃくちゃ渋いんやけど、中国茶やから。でもミントがスッて香って、で砂糖が入っとるから結構甘い。うんうん、多分こういうのって日本で飲むよりやっぱ現地で飲むから美味しいんよな。いや、いい感じ。シャワーも浴びれたし、あと何時間や、あと3時間、リアノマブーシュでずっと滞在させてもらってます。メルズーカ本当に何もない、いい意味で。ずっと土壁でなんか小さい子たちが遊んどったりとか、学校に向かっとったりとか、小さい商店しかない。いや、結構好き、ここ。なんか地元みたい。で、見て。メニューはいっぱい書いてるけど、このさ、めっちゃ頑張って書いた感、かわいすぎ。一応こっちが室内の席。おっちゃんがカメラ持っておいでって言って、厨房に入らせてくれるらしい。OK! Wow, your kitchen! Oh!Ah, chicken! Really good! Nice! Minty? Si! Give me camera! Chou! Hey! Try! Oh! Hot? Ala! Ala! What is this? It's like it's been burned, but... Oh, it's a great heat! Looks so nice!
玉ねぎとトマトとチキン。For sandwich, right? Hey. Oh, good. Smells so good. And spicy. Spicy? Spicy. I like not spicy. Not spicy. Yeah, yeah, yeah. すごいいい匂い。おっちゃんありがとう。多分これが豆スープも頼んだので。かわいいおっちゃん。なっちゃん。Yeah. なっちゃん。Let's go. かわいい。本当にさ、モロッコの人超好き。なんか程よい距離感とこの優しさとこのウェルカムさが大好きなんやけど、なんか情報では世界三大うざい国っていうのがあって、本当私が言ったわけじゃないんやけど、一個がインドとエジプトとモロッコって言われとって、で正直エジプトは去年行った時にめちゃくちゃそれは正直思いました。まあ、それは私の肌感で思っただけなので、まあ、全員が全員そんなんじゃないと思うんやけど、もうすごいノーって言っとっても永遠ついてくるし、なんか距離がすごく近くて、それが日本人だと苦手な人もおるから、エジプトは正直私と涼介2人とも疲れ切ったんやけど、でモロッコはちょっと構えとったら、まあ、全然そんなことない。まあマラケシュとか結構都心部はそうなんかもしれんけど、今のところもうすごいいい距離感、大好き。Thank you, Shukran. すごい、めちゃくちゃ美味しそう。これが250円、ひよこ豆のスープが125円。おっちゃん美味しそう、いただきます。うわ、さっき一緒に焼いたチキンから、うんうん、美味しい。なんかイタリアのサンドイッチっぽい。なんか香草、パセリかなんかの香草がすごい効いとって、パンがもっちもちなんやけど、これめっちゃ美味しい。チキンもプリプリやし、野菜たっぷりで、うーん、グーグー、リリーグー、アイラブディス。うわ、豆好きにはたまらん。すごい淡白なんやけど、なんかちょっとトマトっぽいんやけど、すごいコク。肉入ってないのにすごい美味しい。登下校中。バイバーイ。シアドマムシさん、ありがとうございました。こっちには、サハラ砂漠。ということで、なんとバス停までスタッフさんが送ってくれるんやって。めちゃくちゃ優しい。Thank you so much for everything. Bye. See you next time. Bye bye. マジで優しい。こっから、スープトゥール。スープラトゥール。スープラトゥール。スープラトゥールっていう会社のバスが1日に1本しかないんやって、このメルズーカからフェズは。確か2000円ぐらいやった。で、そのバス停まで、多分車で5分ぐらい送ってもらいます。スープラトゥーズ、ここ、これがバス停なんや。これは分かりにくいな。へえ、あと30分で来ると思う。バス来ました、よかった。10分遅れ。え、めちゃくちゃいいバスやけど、南米みたいなバス。へえ、ああ、いや、座席ナンバー7番に乗ります。はい、はい、アルゼンチンとかで乗った南米のバスよりは、まあ、なんか日本っぽい、めっちゃ日本っぽい、この感じが。充電はないな。160km ぐらい離れとんやけど、約バスで言うと9時間で1800円、めっちゃ安い。
して、1個私キャリー持ってるので、キャリーは、5ディルハムなんと70円という意味ちょっとわからん価格でした。ということで、ありがとうメルズーカー、ありがとうサハラ砂漠。今12時、何時間や、5時間ぐらい走ってきて、なんか日本のサービスエリアみたいなのに着きました。すごい、なんかバスが5台ぐらい止まっとって、ここに止まるんやな。何分とか言われてないんやけど、とりあえずみんな降りたので降りて、ちょ寒い、ダウン着てるんやけど。見て、Tトイレ休憩があって、2ディルハムやから、まあ、30円ぐらいでトイレ使わせてもらって、男女兼用ので、これが、70円ぐらい。おお、めっちゃ美味しい、甘くて。フェズまでちょっと置いていかれないようにちょっと飲んでバスに戻りたいと思います。朝の4時半、世界最古の王都、そして世界一迷路な街、フェズに着きました。ここが有名なブルーの門。ささっとホテル入ってチェックインして休みます。リアルマムーシュさんのスタッフのおかげでしかない。最後まで見てくれてありがとう。で、私が着てるバケットリスト、この超軽量でストレッチが効いてるダウン、収納可能でこんな感じで小さくまとめられて、超超おすすめなので、ぜひそれも概要欄チェックお願いします。ポップアップストアの詳細は概要欄か、インスタグラム載せますので、詳しい場所は追って、お知らせしたいと思います。おやすみなさい。バイバイ。